ガンダムのあれができるこの程度ならちょうどいいハンデだ。これだ。たまんねえぜこのバトル。全力でぶつからないとガンプラバトルは楽しめない。勝つのは俺たちだ。遠い空を眺めている未来を見るわけじゃない。何度も平和の理念を誰かに問いかけてみたくて、輝いていた瞳の奥、正義を決して動かない。天秤のような力揺れ、理想の鍵見出す。君のレジスタンス、僕のレジスタンス、一気に蹴りをつける。冬が見出した共に震えたあの感動をもう一度見たくて、あの時のイラスト、仲間とのリレーション、重い大切星屑の遠い彼方に君の見た抱きしめた片無人への闇大切なもの全てを守ってみせる。儚い争いを一気に蹴りをつける。愛しき胸に乗せ理想へまだ終わりじゃない。どこまでも飛び立つ君を突き抜ける平地が吹き抜ける。そしてそこに君
嫌だから。覚悟はある。僕は戦う。